カブスカウトだな。この幅の道路で自転車が通るとやっぱり車は相当気を使いますね。両耳4差が自転車の、いわゆるヘッドホン型のステレオもイヤホンがね禁止されてるんですよね。だからって外に音を漏らしてまでね、それも良くないとは思うんだけど、これじゃ聞こえないですよね、周りがね。高校生はよくあれでスマートフォンまでやるんだからすごいですよね。おおおおお、ふざけんなよですよね。あれで大型が来てるのは見えたんでしょうけど、あれで車に接触したりしたらどうしようもないですよね。ビデオタギングが完了しました。ビデオタギング。あれで、高速の車にでも接触した日にはもうたまんないですよね。車も迷惑ですよね。今も私のバイクに相当驚いてましたもんね。